はい、どもれいです。今回ですね、こちらの海賊同盟絆決戦スゴフェスということで、まあ、新規でね、白ひげの方が、追加されているということで、まあ、おすすめの段紹介していきましょう。まあ、こちら今回第1弾、第2弾と来ていますので、まあ、どちらがおすすめかっていうのを紹介していくんですけど、まあ、大前提として今回ちょっと話させていただくんですけど、今回のこの絆決戦スゴフェスに関しましては、引かなくてもいいと私は考えてます。まあいろいろ見た感じなんですけど、まあ今回ラインナップされてるキャラも含め、まあ今回新規できてるこちらの白ひげの性能を含め、まあ今回は別に引かなくてもいいかなという、結論に至ってますので、もしどうしても引きたいと思っている方は、引きに行ってもいいんですけど、基本的にね、迷ってるよって方はね、個人的には引きに行かなくてもいいのかなと思っていますので、まあそこら辺はちょっとね、皆さん、考えながら引いてみてください。で、なおかつなぜ引かない方がいいのかって、まあそのね、白ひげ自体の性能っていうのもあるんですけど、まあもう一つが、まあ単純に今後、まあ今超スゴフェス来ていると思うんですけど、まあそちら引いた方がいいっていうのと、まあ超スゴフェスのまあ鬼ヶ島の戦い編みたいな形で来ているので、もしかするとまたね、違うパターンの超スゴフェス限定のキャラが来たりだとかっていうのがあるので、まあそうなるとね、今引いちゃうのはちょっともったいないんじゃないかなと思いますので、まあ個人的には引かなくてもいいんじゃないかなという、形になってます。まあということでね、早速おすすめの段紹介していきましょう。はい、ということでね、おすすめの段紹介していくんですけど、まあ、今回ね、まあ、第1弾と第2弾ということで、まあ、もう、早速ね、どちらを引くべきかっていう話をさせていただくんですけど、個人的におすすめだと思っているのは第2弾でございます。まあ、なぜかと言いますと、まあ、単純にこの絆決戦スゴフェス限定のキャラの超すごいやつが、まあ、第2弾が、エース&サボとオタマと、白ひげと。で、まあ、こちらの第1弾の方が、レイジュと、白ひげと、ベガパンクっていう、まあ、この3体なんですね。まあ、この形で見ると個人的には第2弾の方が使いやすさもあり強いんじゃないかなという、まあ、ところになってますので、第2弾と、まあ、ただ超すごいやつとかを見る限りですと第1弾の方がいいキャラ揃っているのかなという形にはちょっと見えちゃいますかね。まあ、ロビー&コアラとかもいますし、シャンクス&バギーであったり、まあ、ボニーであったり、モリ&、ペローナであったり、まあ、モモノスケであったり、まあ、結構まあまあ、優秀なキャラが揃っているので、まあ、いいキャラは揃っているんですけど、まあ、絆決戦限定のキャラを見ると、まあ、エース&サボがやっぱりね、結構優秀なキャラではあるんですよね。まあ、封じ、戦場効果もこう、封じ5ターンずつ剥がしつつ、まあ、スロット影響上げたりだとかっていう、まあ、しかも3ターン上げれるのでね、まあ、なかなか使いやすさもあるのかなと。で、戦場効果の方では、必殺封じと戦場効果もこう、10ターンずつ剥がせますよっていう、まあ、効果。まあ、ダブルキャラになっている時なんですけど、まあ、ただエースの時に、であれば戦場効果もこう10段解除、サボの時であれば、下封じ10段解除っていう形にもできるので、まあそこら辺うまいこと使いこなせばね、まあ問題なく使えるかなと思っていますので、まあエース&サボはね、未だにまあまあ使いやすさはあるのかなと思いますので、まあそうなると第2弾の方がおすすめなのかなと。まあ第1弾が正直あんまりって感じではあるんですよね。まあいいキャラと言いますか、最新のキャラは揃っているんですけど、まあそこまで使えるキャラではないですよね。ベガパンクとか、まあこのレイジとかね。レイジもまあまあまあ、まあ悪くはないとは思うんですけどね。性能的には悪くないのかなとは思うんですけど、まあただ使うかと言われるとそこまで使わないかなっていう、まあところにもなってますし、超過使うために3時は絶対必要になっちゃうんですよね。こう見るとね。まあそうなると結構、難しいかなと思いますので、まあまあまあ、個人的には第2弾の方がおすすめなんじゃないかなと。まあでもまあ結論から言うと、やっぱり個人的にはね、今回そこまで、がっつり狙いに行かないといけないっていうキャラがいないので、この絆決戦スゴフェスに関しては引かなくてもいいんじゃないかなと、は思いますかね。はい。まあそれは超スゴフェス限定、超スゴフェスの方を今開催されてるので、そちらの方を引いた方が何かと、今後のためになるかなと思いますので、まあでもやっぱり最近思うのが、この絆決戦限定のキャラが大、まあ全部のキャラが廃止されるみたいなことがないので、なかなかねピンポイントでゲットするの難しいんですね。まあそうなると絆決戦限定のキャラ
まあ、例えばレイジ持ってないよっていうのであればレイジを狙いに行くっていうのも、まあここはチャンスなのかなとも思ったりだとかっていうのはあるんですけど、うん、まあ、でも初心者とかからすると全然もうこちらの方は引かなくてもいいんじゃないかなと思いますので、個人的には、超スゴイスの方を引きに行ってほしいなと思ってます。はい、ということで今回ね、海賊同盟絆決戦スゴフェスということでおすすめの段紹介させていただいたんですけど、まあおすすめの段と言いますかね、まあ個人的には引かなくてもいいのかなと、まあただどうしても引きたいよっていうのであれば第2段の方が、まあエイサンドサボとかがいるのでいいのかなっていう、まあまあまあいいのかなって感じですね。うん、個人的には引かなくてもいいかなと思いますので、まあ、そこにちょっと皆さんね考えながら引きに行ってみてください。まあ、ということで今回この辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。参考になっていた方はチャンネル登録高評価よろしくお願いします。